皆さんこんにちは、みのりんです。今日はフランスパン風スクイーズの筆箱を作ってみました。すごく可愛くできたと思うので、ぜひ見てください。では早速始めてみましょう。まずダイソーでこの筆箱を買いました。こんな感じで細長くてシンプルな形のものを探してください。次にこの筆箱よりも一回り大きいクッションを用意します。私はちょっと大きめの低反発のクッションを切って使っています。そしたらこうやって当ててペンで大きさをなぞっていきます。筆箱にペンの跡がつかないように気をつけてください。そしたらこの線に沿ってハサミを使って切っていきます。まずは大きいハサミやカッターを使って大まかに切っていきます。大きく切り取りたい部分はカッターを使うと綺麗に切れます。ハサミを使ってどんどん形を整えていきます。結構時間がかかって、私は30分から1時間ぐらいかかったと思います。大まかに切り終わったら小さいハサミを使って整えていきます。はい、こんな感じになりました。また後で整えるので、まだ大雑把でも大丈夫です。次にカッターを使って半分に切っていきます。ここはすごく危ないので丁寧に気をつけながら切ってください。次に筆箱に当ててみて大きさを確認します。問題がなければペンを使ってなぞっていきます。ちなみに切った側面の方に書いていきます。そしたら小さいハサミを使ってこうやって縦に切っていきます。筆箱が入る大きさの穴を作っていきます。手を使ってちぎっていっても大丈夫です。手でちぎったりハサミを使いながら穴を開けていきます。はい、こんな感じになりました。この中に筆箱を入れていきます。次にグルーガンを使って筆箱をクッションに塗り付けていきます。もちろん接着剤とかでも大丈夫です。丁寧に横の部分とかも全部塗り付けてください。はい、片方が終わったので、もう片方も同じように穴を開けて乗り付けていきます。ちゃんと筆箱が入るか確かめてください。問題がないようでしたら乗り付けていきます。ぎゅーってしばらく押さえてから細かいところも全部乗り付けていきます。ここでちゃんと開くか確かめてください。問題がなければハサミを使って全体的にまた整えていきます。次に小さいハサミを使ってフランスパンっぽい切り込みを入れていきます。フランスパンには半月みたいな切り込みがあるので、それを再現していきます。こうやって縦にしてハサミを使って切っていきます。浅く切ってください。ちょっと段差ができるように切っていきます。ただしそんなに滑らかじゃなくても大丈夫です。これを3つ作っていきます。はい、そしたら最後に色付けをしていきます。私はいつものように布用絵の具を使っていきます。まずイエローオーカーと茶色を混ぜていきました。この色を使って全体的に塗っていきます。ここからがすごく楽しいんですけども、リアルなパンを見ながら色付けをしていきます。ちょっと焦げ目の部分を作りたかったので茶色を足していきました。特にこの切り込みの角の部分は焦げやすいので、そこを強調していきます。この切り込みの部分はイエローオーカーを使いました。色は本当に適当につけていきます。
いろんな種類の茶色を作って、それをいろんなところにポンポン乗せながらいくといい感じになっていきます。ちょっとここで色の深みが足りなかったので黒を足していきます。特に焦げ目をつけたい部分に黒色の絵の具を足していきます。ここら辺も結構適当に、焦げそうだなと思っている部分に黒を足しています。上の方が終わったので下の方も色付けしていきます。下の部分の方は明るいイエローオーカーで塗っていきました。これで塗り終わったので1日置いて乾かします。はい、こんな感じになりました。皆さんいかがですか？ちゃんと筆箱としても使えるし、ふわふわしていてすごく気持ちいいです。皆さんもぜひ作ってみてください。本日もご視聴いただきありがとうございます。これからも動画を頑張っていくので、ぜひチャンネル登録ボタンお願いします。ではまた次の動画で、バイバーイ。